ナギです。僕も最近トシが言ったのが歌う時いつももうはっきりとわからん時忘れた時あるので、歌前に一遍本人の歌詞をおさらいしてファーストテイクあれば見たりとかして、それから歌うようにしてるんですけども、そういうのも歌い出すと、前後逆になったりとかろれつが回らへんかったりとかしてちょっと悩んでいます。まあ、そういうのも歌は僕は使命やと思って生きがいにやってるんで、まあなんとか聞いてほしいです。人の心にググッと入っていってその人が幸せになってくれたらもうそれ以上の喜びはないので、まあそういうつもりで頑張ってやってます。次は彩香さんの三日月、この歌も大好きなのでやってます。ずっと一緒にいた二人で歩いた一本道、二つに分かれて別々の方歩いてく、寂しさで溢れたこの胸抱えて今にも泣き出しそうな空見上げてあなたを思った君がいない夜だってそのくらいもう泣かないよ頑張っているからねって強くなるからねって意味も見ているだろう今度消えそうな三日月つながっているからねって愛してるからねってうー家へ来た手を一人で温める日々、君のぬくもり恋しくて恋しくて、どれだけ電話で好きと言われたって君に寄りかかることはできない。涙を拭った君がいない夜だって、その目はもう泣かないよ。頑張っているからねって。強くなるからねって今度いつ会えるんだろう、それまでの出口は抱きしめながらいたあなたの愛してるの一言、君がいない夜だってその目くらいもう泣かないよ頑張っているからねって強くなるからねって君も見ているだろう、この消え空抜く三日月つながっているからねって
愛してるからねって三日月に手を伸ばした君に届けこの想い。彩川さんで三日月、なぎでした。ぜひまた来てね。登録してね。See you.